おはようございます。カニチャーハンです。よかったです。港でもらったんです。現にこうしてあるんですから、取れるんじゃないですか？何かリクエストがあれば、チャーハンの具に盛り込みますよ。もちろんです。好きなものとかあります？ささみ？知ってますが、あのパサパサしたお肉ですね。あまりささみが好きって聞かないので戸惑いました。一瞬刺身かどっちだって考えましたよ。体作りにはもってこいって、はあ、うわっ、誰もそんなこと言ってませんが。蔵の方はまだいいわ。もう少しいるものといらないものを分けなきゃいけないし、せっかくだし鳥代島を楽しんでおいて。都会と違うところがたくさんあって楽しいわよ。あのね。
変なこと言うけど、でも真面目な話なの。私にあまり構わない方がいいよ。いいことないから。つまらないというか、掘り下げてくるね。とにかく良くないよ。じゃあ、よかったんだ。なんでいる？別れたでしょ。終わりってこと、よくないから、どっか行ってってこと。それじゃあ。レイだ。
そういうのをするのが我が家というか、この島では普通のことで、私は川の神様への挨拶としてそういうおまじないをかけていたんだけど、これは島の人なら誰でもやっていることで、何も恥ずかしいことじゃなくて、あなたはよそから来たからさぞ珍しかっただろうけど、これは我が家というか島では普通のことなんだよ。霊言やちこなれ。違う、霊言やちこなれ、霊言やちこなれ。その方がいい気はしてたんです。できるだけ関わりません。
うございます。ご飯できてますよ。チャーハンです。自分の名前をつけますか。今朝港で取れたばかりですよ。嬉しいですね。シーフードです。ちょっと気になる。ああ、なんか言い出した。私は海です。ウニじゃないですよ。そうです、じゃなくてウニじゃなくて海、海じゃなくてウニ、いやいや、ウニじゃなくてこんがらがってきました。変なことでからかわないでください。そうです、いただきます。来た？行ったよ。私、オカルトなの？
こういう匂いしてるんじゃないの？うん。しようと思って。待ってて。
能じゃない。そんな、いい加減な生き方してない。時にいきなり声をかけないで。そうだけど、なんでもない。違う、買い物したいんだけど。違う、スイカバー。違う。カバー、アイスクリーム。
怒られるから。どうも。ありがとう。違う、これはメロンバー。何も似てない。天と地ほど違う。あれ？おばあちゃん、スイカバーしかないじゃねえか。メロンバーは？知らんの、そんなこと。つゆはメロンバーだろ。知らんの。まあいいや、これで。うん。やっぱり、メロンバーの方がいいな。ありがとう。どうぞ。おごる。面白い漫画あったら貸してください。この家にあるの全部読んじゃって、本屋さん行ったんですが漫画ほとんど置いてないんですよね。高原さん、結構本を持ってきてたの思い出したので。ああ、そうでした。怖いのと恥ずかしいのしか持ってないんですよね。学校の友達から借りたっていうのは何の言い訳になるんですか？じゃあ恥ずかしい方を読んでみたいです。どうもどうも。エッチなシーンが出てきたとき、一人だと嫌なので。女性目線の感想ですが、何ですか？
主人公ダメですよね。これ二人の女の子の間でフラフラして。高原さんもまさかそんな経験が。そんなひどいです。そんなのが大人だと言うなら大人になんてなりたくない。え、なんでそんな変な嘘をつくんですか。ひどいです。大人は汚いです。いただきます。納豆です。自家製の納豆をもらってきたんです。ですね、食べたいものがあったら調達してきますよ。パンチャーハン？パンですか。でもな、パンとお味噌汁って合いますかね。じゃあ何汁を合わせるんですか。ほう、ポタージュとな。ポタージュと食パンでいいんですか。クロワッサンとな。カプチーノとな。フレッシュなオレンジとな。高原さんの口からこぼれ出るあまりに不似合いな言葉に反応せずにはいられないのです。はいはい、じゃあ頑張ってみますよ。だって食べたいんでしょ。ですか？食べたくないんですか？じゃあ用意してみますよ。
あの、え、別に。取ってた魚、浅いところだから大丈夫。食べる？大丈夫だと思う。え？わかった。魚？何を釣るの？これはザリガニだよね。これは魚じゃないよ。毒を抜けば大丈夫かな。この島のはね、
大丈夫大丈夫。これの毒抜きはかなり技術がいるの。迂闊に素人がやると取り切れなくて危険なの。素人でも大丈夫。嘘だよ。そうじゃなくて、毒があるなんて嘘です。信じたの？なのに食べたの？したのを見たの。いつもすぐに売り切れるから。ありがとう。あんた、この前も来てたな。スイカバー好きなんやな。同じや。都会もんは変なことにこだわりよる。何でもいいから食べればいい。スイカバー好きか？そうかそうか。はいや。ここで食べていきや。麦茶も飲み。外は暑いで、座布団敷いたき。
ゆっくりしていき。あんた、木戸のおばあちゃんが言うてた子やね。優しいしてあげてって言われてるわ。ここで食べていき。あんた、孫に似てるわ。それはしょうがないね、しょうがないね、そうだよね、しょうがないよね。高原さん、実はお風呂が壊れてるみたいで、修理明日になるそうです。はい。よくありません。夏場にお風呂入らないなんてありえません。夜ですよ、寒いですよ。近くに共同浴場があるらしいです。行きましょう。高原さん、バイク乗ってましたよね。あれ、後ろに乗れそうですよ。ことはいいんじゃないですか。ここは島ですから。大丈夫です。気持ちいいですね。私、16になったら免許取ります。簡単そうですよね。私にも運転できそう。